6番ライト宮崎智則、背番号32。ご覧のように北海道フロンティアリーグ2022最終戦、試合はご覧のように6対5で市別サムライブルーズが勝利いたしました。なお明日22日から茨城市営野球場におきましてチャンピオンシップが行われます。石狩デッドフェニックスと市別サムライブルーズによるチャンピオンシップが明日から行われます。なおこの後最終戦ということで市別児童球場での最終試合ということでセレモニー、そしてこの後 MVP の発表、ヒーローインタビューを行わせていただきます。